です。サスケくん、初めてのキャンプに来たよ。サスケくん、キャンプ場ではちゃんと歩けてる。テントの中は2段です。2段目。2段目だよ。2段目だよ。お、かーちゃん2段ベッド乗れた。じゃあ2回やる。中はこんな感じ。そっち。ママこれ出して。あれ遊んでる。まだめっちゃ張り切って歩いてます。サスケくん、キャンプ場なら頑張って歩いてるよ。かーちゃん、松ぼっくり拾いに行くよ。さあ、かーちゃん、松ぼっくり探そう。かーちゃん、見つけられるかな。松ぼっくり。かーちゃん。じゃーん。はい。松ぼっくりあったよー。あ、かーちゃん、ここにもいっぱいある。ほら。ここ、ほら、見つけられるかな、かーちゃん。ピンポーン。もう一個あるよ。もう一個。ほら。じゃーん。あ、もう一個あった。すごいすごい。松ぼっくり。松ぼっくりいっぱいあるね。はい。お、すごいすごいすごい。うん。あったー。あ、すごいいっぱいあるね。ここ松ぼっくり、かーちゃん。ね。木の手よ。かーちゃん、なんで松ぼっくり拾ってるんでしょうか。火のため。ピンポーン。焚き火をするためです。さあ、かーちゃん、焚き火のとこに持っていこうか、松ぼっくり。かーちゃん、焚き火の火が消えそうだから松ぼっくり入れてあげようか。おお、火つくかな。ぽい。キャンプ場にあったブランコにも乗ったよ。また見てね。バイバイ。サスケくんを探せ。サスケくんは何色のお家に入るかな。みんなも一緒に考えてね。正解はここだよ。ずっと待って。